こっちだって。入ってください。お気に入りの木がなくなってるよ。あーちゃん。ああ、着なくなっちゃったね。写真撮れない。はるちゃん、太郎。ほら、あそこ切り株あったじゃん。あそこ。あったじゃん。なくなっちゃった。残念。待って、ダメ、待つ、座る。あ、待ってよ、風が強いって言ったら、おやつが飛んでくる。